流行りの歌も歌えなくてダサいはずのこの俺、お前と離れ一年が過ぎ、いい男になったつもりが、それでもこの年まで俺が育てた裸の心は、おしゃれをしても車買えても結局変化もないまま、早く忘れるはずのありふれた別れを、あの時のメロディーが思い出させる。シングルベッドで夢とお前抱いてた頃、くだらないことだって二人で笑えたね。今夜の風の香りはあの頃と同じで、次の恋でもしてりゃ辛くないのに、より道みたいな始まりが2年も続いたあの恋、初めてお前抱いた夜ほら俺の方が震えてたね。恋は石ころよりも溢れてると思ってたのに、ダイヤモンドより見つけられない。シングルベッドで二人涙拭いてた頃、どっちから別れ話するかかけてた。あの頃に戻れるならお前を離さない。シングルベッドで夢とお前抱いてた頃、くだらないことだって二人で笑えたね。今夜の風の香りはあの頃と同じで、次の恋でもしてりゃ辛くないのに。はい、こんばんは。今夜はね、シャランチュの、ね、シングルベッド歌いました。今日もね、 YouTube で生存確認したいと思います。あ、今日終電には何だか間に合ってよかったね。じゃあ行こうか。ちょっと急ごう。時半前に終わろうね。水ぐらいに入って、牧場問題だったわね。もう始まってんね。うん。行きますじゃあね、ジャンクじゃん、牧場問題。面白いあの人ね。うん。太田さんの奥さんが可愛いからな。どうしても見ちゃうんだよな。聞いちゃうんだよな、あれ。可愛いよね、あれね。太田さんの奥さんね。見ちゃんだっけ。本当可愛い、あの子ね。うん、僕、会いたい、会いたい、僕のタイプ。うん。太田さんの奥さんみたいですよね。可愛いなと思っている。うん、2023年。なんかその、12日、火曜深夜。早い、もう12日か。4月13日か。早いな、ほんと。ほんとに時が経つのかな。毎日毎日僕らは鉄板の上で焼かれて嫌になっちゃうよ。ある朝僕は店のおじさんと喧嘩して海に逃げ込んだのさ。初めて泳いだ海の底、とっても気持ちがいいもんだ。お腹のあんこが重いけど、海は広いぜ、心が弾む。
桃色サンゴが手を振って僕の泳ぎを眺めていたよ。毎日毎日楽しいことばかり、ナンパ船が僕の住みかさ。時々サメにいじめられるけど、そんな時はそうさ逃げるのさ。一日泳げば腹ペコさ、目玉もくるくる回っちゃう。たまにはエビでも食わなけりゃ、塩水ばかりじゃふやけてしまう。岩場の影から食いつけば、それは小さな釣り針だった。どんなにどんなにもがいても、針が喉から取れないよ。浜辺で見知らぬおじさんが、僕を釣り上げびっくりしてた。やっぱり僕はたい焼きさ。少し焦げあるたい焼きさ。おじさん唾を飲み込んで僕をうまそうに食べたのさ。はい、こんばんは。今夜はね、泳ぎたい君を歌いましたね。配信からどうかな。2023年9月の12日火曜深夜の生存確認です。今夜もね、いつものようにさりげなく生存確認の一環としてこんな風に動画アップしてます。はい、こんばんはね。お外にどうもね、ネットさんどうもね、松崎さんどうもね、松さんどうもね。また一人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 だよ。誰もいませんよ。今度これ行こうか。東京行こうか。東京ね。空を飛ぶ、薪が飛ぶ、雲を突き抜け星になる。火を吹いて闇を裂き、スーパーシティが舞い上がる。東京が二人を抱いたまま、東京が空を飛ぶ。海に浮かんだ光の泡だとお前は言ってたね。見つめていると死にそうだと、くわえたばこで涙を落とした。時を優しい女が、ね、眠る巻き。時をは夜に飛ぶ。欲しいなら何もかもその手にできる。 A to Z 夢を買う恋人に奇跡を生み出すスーパースティ。時を悲しい男が吠える街。時をが星になる。霧に煙った不思議の街に怪しい胸騒ぎ。安らぎ知らない遊園地がスイッチ一つで真っ赤に燃え上がる。時を優しい女が眠る街。時をが空を飛ぶ。時をが二人を抱いたまま。時をが空を飛ぶ。時をが優しい女が眠る街。時をが空を飛ぶ。時をが二人を抱いたまま。時をが星になる。はい、こんばんは。母さんどうも。ピンクさんどうもね。今夜遅くに飲むね。じゃあ次これ行こうか。今度は勝手にしやがれ、勝手にしやがれ。壁際に寝返り打って背中で聞いている。やっぱりお前は出ていくんだな。悪いことばかりじゃないと思い出かき集め、カバンに詰め込む気配がしてる。言ったきりなら幸せになるがいい。戻る気になりゃいつでもおいでよ。せめて少しはカッコつけさせてくれ。寝たふりしてる間に出て行ってくれ。
バーボンのボトルを抱いて夜更けの窓に立つ。お前がふらふら行くのが見える。さよならというのもなぜかしらけた感じだし、あばよとさらりと送ってみるか。別にふざけて困らせたわけじゃない、愛というのに照れてただけだよ。夜というのに派手なレコードかけて朝までふざけよう。ワンマンショーで、夜というのに派手なレコードかけて朝までふざけよう。ワンマンショーで、はい、東京でした。じゃあ次これ行こうか。どうもジュリー、綾川さん、どうもね。ジュリーもうおじいちゃんだもんね、もうね、うん、あの頃はさ、ね、なんだっけ、アメリカかぶれだからさ、みんなさ、ね、日本人でもね、英語っぽい作ってんだよ、みんな。そう、証券とかそうでしょ、みんなグループサウンドの人って欧米かぶれだからさ日本人でもさ、名前関係ないしね、英語っぽい、ね、証券もそうだもんね、あれね、萩原健一から何の証券か分かんないけどね、あれもそうだろうな、アメリカの影響だろうな、あれな、アメリカの影響だろうね、面白いね、みんなあの頃ね、沢田健二がジュリーが全然思いつかねえもんな、あれな、ほんと面白い。意味ない、あるよ、うん、ね、じゃあ次これ行こうか。砂まじりの木が咲き、人も波も消えて、夏の死の思い出は距離と瞳の中に消えたほどに、それにしても涙が止まらない、どうしよう、うぶな女みたいに、ちょっと今夜動く、熱く胸焦がす。さっきまで俺一人、あんたを思い出した時、シャイなハートにルルル、ただ浮かぶ好きにならずにいられない。お目にかかれて今泣きそうね、だいたいね、今泣きちょっと待ってて、今泣きまだ早い、不思議なもので、ね、あんたを見れば胸騒ぎの腰つき、胸騒ぎの腰つき、胸騒ぎの腰つき、いつになれば湘南恋人に会えるの。お互い身を寄せて行きまうような、瞳絡ませて江の島が見えてきた。俺の家も近い、雪吊りの女なんて夢を見るように忘れてしまう。さっきまで俺一人、あんた思い出した時、シャイなハートギルギルはただ浮かぶ、好きにならずにいられない。お目にかかれて今泣きそうね、だいたいね、今泣きちょっと待ってて、今泣きまだ早い、不思議なもの、あんたを見れば胸騒ぎの腰つき、胸騒ぎの腰つき、胸騒ぎの腰つき、心なしか今夜波の音がしたわ。男心誘う胸騒ぎの腰つき、胸騒ぎの腰つき、胸騒ぎの腰つき。はい、これ勝手に死んでもらってね。じゃあ次これ行こうか。今夜もこれ行こうか。ちなみに。いいね、この歌ね。風に戸惑う弱気な僕、通りすがるあの死後の影、本当は見た目以上涙もろい過去がある。止めど流るさやか水よ、消せども
魔性の塩、あんなに好きな人に出会う夏は二度とない。人は誰も愛求めて闇にさまよう定め。そして風任せ On my destiny、 涙枯れるまで見つめ合うと素直におしゃべりできない。津波のような侘しさに愛の怯えてる風、巡り会えた時から魔法が解けない。鏡のような夢の中で思い出はいつの日も雨。夢が終わり目覚める時、深い闇に夜明けが来る。本当は見た目以上打たれ強い僕がいる。泣き出しそうな空眺めて波に漂うカモメ。きっと夜は情け All sweet memory、 旅立ちを胸に人は涙見せずに大人になれない。ガラスのような恋だとは愛の気づいてる風、身も心も愛おしい人しか見えない。張り裂けそうな胸の奥で悲しみに耐えるのはなぜ。見つめ合うと素直におしゃべりできない。津波のような侘しさに愛の怯えてる風、巡り会えた時から死ぬまで好きと言って、鏡のような夢の中で微笑みをくれたのは誰。好きなのに泣いたのはなぜ。思い出はいつの日も雨。はい、これは津波でした。どうも。ダパンプわかんない。ごめん。矢川さんごめんなさい。最近わかんないんだ。最近の歌はね。よしないで、与えてないよ。うん、じゃあ最後はこれでしてみようか。最後はこれで。失くしたこともある、冷たくしてもなお寄り添う気持ちがあればいいのさ。俺にしてみりゃこれで最後の Lady Every My Love So Sweet。二人がもしも覚めて目を見りゃ釣れなくて、人に言えず思い出だけが募れば言葉に詰まるようじゃ恋は終わりね。 Every my love so sweet、 笑ってもっと baby、 無邪気 on my mind、 映ってもっと baby、 sticking your side、誘い涙の星が起きる。 Every my love so sweet、 Every my love so sweet、 あなたがもしもどこかの遠くへ行き失せても、今までしてくれたことを忘れずにいたいよ。もどかしさもあんたにはほどよくいいね。 Every my love so sweet、 笑ってもっと baby、 無邪気 on my mind、 映ってもっと baby、 sticking your side、 みぞれ混じりの心なら、 Every my love so sweet、 Every my love so sweet、 笑ってもっと baby、 無邪気 on my mind、 映ってもっと baby、 sticking your side、泣かせ文句のその後じゃ、 Every my love so sweet、 Every my love so sweet、 Every my love every、 はい、愛しのようでした。でもそれから歌はこの辺にして、今日のお屋敷行くから、もうほんとね、もう一気に、じゃあ今日はね、キルト餃子、餃子だ、餃子、白いとやパク我が家の餃子か、細いあの我が家の餃子、こちらで
じゃあ伝えてくるね。伝えてくる。そういうのもんか。それはまずいっぱい。今ね、蒸し焼きしてきた。無事にスーパーで買ったんだよ。今日も、あっちの味の、うん、ああ、疲れた。ああ、もう1時40分だ。今日の一杯。あるじゃん、この辺だ、この辺。眉毛もちょっと切ってくる。眉毛も多いからね。
今日はライト醤油食べようか。ライト醤油で、ね、ライト醤油でね、ライト。醤油。うん、いや。ライト醤油で。焦げちゃったけど、しょうがない。焼き餃子、キルド餃子、焼き餃子で、じゃあ焼き餃子ね、こんな感じで、今日の焼き餃子はこんな感じで、焼き餃子で。はい、今日焼き餃子だ。崩れちゃったけど、まあ、キルド餃子。まあ、ラー油つければ。練習は行くよ。あれ、笠取小屋で一泊目して、で、二泊目、鍵坂小屋。で、その後、なんだっけ、あれ新地平の先のバス停の方で降りて、西なんとかってあるじゃん、そこでバス乗って帰ってくる。だから、矢川さん、分かった？笠取小屋で一泊目して、二泊目がこの鍵坂小屋。ポーズの時もあるけど、今日はね、醤油とラー油でね。
天気良さそうだ、今週はいいよ。うんね。新地平からスタートして、新地平ね、あそこ昇降線ぐらいだからね、ちょうどいいよね、ほんとね。まあ一回ピストンで一回こういいでね、傘取り小屋から転落して、今回はね柿坂小屋の方回って、将軍小屋も行きたいけど、今回将軍、また今度行く、将軍小屋、柿坂小屋行ってみようと思う。将軍小屋、将軍小屋はさ、傘取りから奥多摩寄りのなんだけど、今回また今度行く、そっちはね、今回は柿坂小屋の方に行きます。いつも、いつも床屋はね、あれね、いつも同じなんでね、あそこ、そこで、それで、同じいつも通りに帰って、あそこ、ポイントカードがあるんだよね、そこにメモが書いてあるんだよね、床屋さんが分かるように。それ目は分かるんだよね、じゃあこのようにお願いしますって。あそこの町屋の、とこの、いいっていうところだっけ、サンポップ町屋に入ってる。あ、ポイントカードがあってさ、そこにね、髪型のメモ書きがあるわけ。それ見ればわかんない、お店の人。じゃあ、このように置いても、そう言って。必要ない。必要ない。じゃあ、2本目行こうか。顔剃ってもらわないとね、顔をね。そう、前、そう。顔は剃るの結構毛だらけになっちゃうからさ、剃ってもらわないと。顔剃りが大事だからさ、本当もうこの間日曜日剃ってもらうと、まだもうこの間7歳で行ったもんな。顔剃りよ、もう僕の場合はそう。いつも言ってるように、顔剃りしてほしいからね、1000円カットだって無理なわけね。1000円はさ、顔剃りしてくんねえからさ、あそこ。いいね、ほんでも床屋で顔剃りしてもらうとさ、気持ちいいんだよね。顔剃りしてもらうときは大体横になるでしょ、あれね、椅子倒してさ。そうすると肩揉んでもらうんだよ。ね、いつも言ってくるよ。あれが一番気持ちいいんだよ、あれ。肩揉んでもらうの。結構してくれるよ、床屋さんはね。あれ気持ちいいよね。ちょっと揉んでもくれるのがね。ほんと気持ちいいよ、あれ。あ、今日は餃子。焼き餃子、キルド餃子です。キルド餃子を醤油とラー油つけて、くまちゃんどうもね。だからそう、顔はそんなくていいのか。もうですね、顔しとってほしいから。円カットいかないや。次はシューマイね。いるよ。いますよ、そのぐらい。いないくらいないよ。1500円。1500円です。頭と顔を取ってもらってね、1500円。1500円だもんな、全部やってもらうの。顔も取ってもらって。1000円カットでさ、顔を取ってもらえないもんな。あれは別だ、あれは関係ない、あれはと。あの大和田の、こっちの近くの、この役所の近くだから、大和田のとこや。あれは、この間日曜日行ったとこや。ずっと町屋に越してからずっと行ってるとこや。確かずっと行ってますよ、町屋に越してから。そこのとこやね。だからまだもう10年以上行ってんのかな。まあ20回以上行ってるかもしれない。年に1回として。このさっぱりいつも持つかな、ほんと。
怒られないよ、大丈夫よ、全然。怒られないで。多少震えてもね、ライブとかで作ればね、うまい。山用ってその、スマホでも僕十分いいよ、スマホで。スマホでもいいじゃん、スマホで。マップで、あれ十分大丈夫よ、スマホで。ありがたいね、マップはね。僕、マップ。2種類あるみたいに有名なのね、あれなんだっけ。あれ、山用のやつってアプリって、僕、マップを使ってる。あれ、ほんといいよ、あれ、マップは。2つの地図、普通の亀地図はさ、あるとかわかんねえもんな。マップで、あのアプリならさ、自分の動いてきてんが勝利されるか分かっていいよ、あれ、ほんとに。道に迷っても。まあ、来ますよ、迷うだね、しばらく見ないときにあれね、見なくてさ、おかしいなと思ってもマップ見ると、あ、すごいや、全然ずれてるって。最近も見ながらやってないからさ、しばらくね。でも見ればさ、戻れるからいいよな、あれ見ると。スマホを持ち、ずっと持ちながら無理だよね、歩きながら、ね、バッテリーすぐなくなっちゃうしさ、バックパックしまいながらね。ウォッチから、今やね、スマートウォッチ買ってるやつあるよね、そうか、そういうのないもん、まあ、そこもいいや、別に、まだめんどくさいから。今のいいよ、僕は。そんな感じな。七子さんともお互い様だよね、七子さん。あなたもそうだよ。でも今のままで僕は大丈夫。今のままで。十分だ、スマホで。あんま、電池あるとさ、バッテリー充電めんどくさいもんな。スマホ1個だったらさ、充電もさ、それだけでいいんだもん。スマホ以外にさ、ああいうの持ってくれたらさ、そうでしょ、スマホ以外にカメラ持ってったら、そのカメラ用の充電もかかるしさ、それを持ったらさ、スマホ1個の方がさ、バッテリー充電もさ、ね、めんどくさくないし。もうそう思う、いろいろ持ち歩くと、いや、スマホ1個の方がいいと思う。バッテリーのこと考えたら。ね、友達としないよ。友達として、まあ、中学校の校長さん、そうしてね、思い出すのはね、昨日逮捕された人で、ね、区立中学の、すごいな、あれ。でも55歳、ね、校長はなっちゃうんだもん、すごいなと思ったね、あんな人でもね。いない、山じゃ。山じゃ短パンっていねえよ、と。山じゃ短パンいないですよ。虫とかもいっぱいいるしさ。山じゃ短パンなんかまずいないよ。みんなな。いないよ、あれ、山ガールズよ、あれ。あの子かわいいね、あれね。YouTube の動画アップで。カホって子かわいいなと思って。あの子かわいい。かわいいね、あの子。
あの子かわいい。あの子かわいい。僕の女ベッドです、あの子もね。富士山を、しないですし、短パンじゃしないよ。床に誰もいないよ。下段はまあ、キックボードのない。おばさんっていうか、僕、でも僕は若いからな。まだ30代ぐらいだから若いよ、まだ。もう51だからな。つまんだけど来なくていいよ。なんか来なくていいよ、つまんないって言うんだったら、別に。持ってないですね。持ってない気が弱いじゃん。この家も駐車場ないもんな。もうマイカーっていう生活は一回もないからだよ。車はないですよ、本当に。今夜この辺で終わろうかね、もう遅いからな。中古でもなんて若いから、かわいい、好きよ、若い子。ねえ、最近、歩いた方が早いうち、近いもんな、駅からな。うまかった。じゃあ今夜この辺で終わるね。じゃあ、焼き餃子でした。おいしくいただきましたね、焼き餃子ね。うまかった。また明日ね、遅くにどうもありがとうね。またね。また明日、おやすみなさい。俺はこういう、この辺で。また明日。最後の最後だからね。またね、ありがとうね。ふまちゃん、どうもね。よかんさん、どうも、ななこさん、どうもね。最後、この歌で締めようか。手紙を書いたら叱られる。電話でかけてもいけない。ホテルで会ってホテルで別れる。小さな恋の幸せ、ごめんなさいね、私見ちゃったの。あなたの黒い電話帳、私の家の電話番号が男名前で書いてある。奪えるものなら奪いたいあなた、そのために誰か泣かしてもいい。奪えるものなら奪いたいあなた、一度でいいからあなたの肌に爪を立てたい。あなたは私の宝物、私はあなたの何なの。ホテルで会って
てホテルで別れる小さな恋のお相手ごめんなさいね私見ちゃったのあなたの家の日曜日あなたは庭の芝を刈っていた奥で子供の声がした奪えるものなら奪いたいあなたそのために誰か泣かしてもいい奪えるものなら奪いたいあなた一度でいいからあなたと街を歩いてみたい奪えるものなら奪いたいあなたそのために誰か泣かしてもいい奪えるものなら奪いたいあなた一度でいいからあなたの肌に爪を立てたいはい今夜の最後は島津豊さんのホテルでしたではまたねおやすみなさい ありがとうございます。ホテルはいいね、この人ね。うん最後はオーラスはこれで締めようかオーラスは最後はこれ行こうかオトナブルーで今夜もオトナブルーで締めようかオトナブルーわかってる欲しいんでしょ艶やかなこの唇やわな男たち引き寄せる息を飲むほどに甘い蜜わかってる欲しいんでしょ二度見するこの体汗ばむ街一人歩けばみだらな視線が絡みつくね何を期待してるのそのうちじゃなくて今すぐがいいの大人の恋に焦がれて見た目よりも残るあどけない心だけが先走る青いつぼみのまま大人ぶる分かってる欲しいんでしょ刺激する私の全て冷めた人にまで魅了するいつかは花になるアマリリスは優しいだけの言葉じゃなくて心でつながりたくてありきたりなメイクじゃ隠せないこれだけ夢を見るあなたの前でまた大人びる大人ぶるそのうちじゃなくて今すぐがいいの大人の恋に焦がれて見た目よりも残るあどけない気持ちだけが空回る私を見つけて悔しいだけ優しいだけの言葉じゃなくて心でつながりたくてありきたりなメイクじゃ隠せない憧れだけ夢を見るまだ見ぬ恋路を追いかけて追いかけてまた大人ぶるはい、今夜この辺でおやすみなさい。